赤番周回突入を目の前に車を前へと進めていきます。残り 800m 切っての1コーナー、4番の山賀に外5番の宿口並んでいきました。1番の吉田はどうするか中段位置、九州勢は中部勢の後ろ、2コーナーからバックへと向かっていきます。千葉連携はゆっくり車を下げて、外をピッチ上げて上がっていくのは中部勢、そして続いていく九州勢、5番の宿口は3番手内を救っていこうとします。4コーナー回っていく、さあ先頭を抜けていくか、内を締めて1番の吉田主導権は渡さない、7番の小西がしっかり追走です。さあ5番の宿口ですが、ここは3番の台が迎え入れて、関東連携5番3番6番中段地ですが、6番手から9番の松岡がまくっていきます。2番柳爪を連れてバックから3コーナー、9番の松岡のまくりは4番手外あたりがいっぱいか、さあ5番の宿口が3番でまくっていく、内を6番の山口ついて直線コース、1番の吉田茂樹逃げ気になるか、外からは小林、おっとアクシデントもありました。ゴール線は並んだか、1番6番5番あたりか、しかしながらゴール線は横に広がっての接戦。それでは改めて7レースの決定です。1着6番山口大輔、2着5番宿口陽一、3着1番吉田茂樹。